真中へ。これまでいろいろなところに遊びに行きましたが、決してノーと言わず全力で一緒に楽しんでくれる真中が好きです。どこでも何でも楽しめて笑顔になれる真中と一緒だと本当に楽しさが2倍3倍になります。また真中の常識にとらわれない自由な発想が好きです。結婚式でだるまさんが転んだなんて、そのおかげでオリジナリティあふれる素晴らしい式ができました。最後に普段は言えないけど愛してるよ。私たち2人はお集まりいただきました皆様の前で結婚の宣言をいたします。一つ、楽しいことは共有して楽しさを3倍にします。一つ、大変なことは協力して3分の1にします。一つ、私日吉は1秒でも早く家族の待つ家に帰るようにします。一つ、私真中は家族に迷惑をかけない程度にやりたいことをやるようにします。一つ、怒りは5分で忘れすぐに仲直りします。以上を胸に刻み、二人三脚で笑顔あふれる家庭を築いていくことをここに誓います。